はい、どうもセイディです。 KOF98 アルティメットマッチオンライン実況やっていきましょう。さあ、では頂上決戦ね、今回は選択、チャレンジね、やっていきます。さあ、ランクバトルをしました。ブルフニールさん先生取られたね。キングクリス、クリスかな、クリス、オロチクリス、クリス、クリス、2代目ロバート、ロバ、おー、マジで呼び込み大成功。なんやこれ、クリス、クリス、リュウコって、あ、でもマキやな。まあマキでもいけるやろ、リュウコやったら。先生取られてる。これもう2体置いてもいいかな。頭量で、で、あ、防御いないんか、ギースだけか。クリス置いて、いやクリスあかん、レオナにしとこう。レオナちょい捨ててって感じかな。こうしよう。これでこの量はね硬いんですよね。一旦目というか HP 回復していくんで、これ今の回復したように、これもいきなり使っとこう。リュコランブいきなりもうキング倒せますね。でロバートで回収していこうか。ロバートで回収こうかな。うん、よし、ロバートゲージ溜まった。何がいたかな UR。 こっちが渡したキャラですもんね、もう一体は。ベニマルやったかな、ベニマルか覚醒か確か。今日が使ってきた。これちょいやられるんじゃないの、ちょいやられたら大チャンス。よしよしよし、ちょいやられたらこの、マキを倒すチャンスやからね。ここはもうクリスいっとこう。こういきます、クリスでいいよね。リュウコランブを今日でワンパンして、リュウコランブで今日をワンパンして、ここはねもうしっかりこのマキを倒しに行こう。マキをしっかり倒していく。うん、倒せましたね。さあ、もうこれであとは耐えるだけ。耐えていけば龍子なんでいけるでしょう。チズルにしてクーラーカード、うん、マキ打ってきて、クーラーも打ってきて、氷はロバート耐えた。ロバート耐えろ、危ねえ、マジ危ねえ、マジで危ない今の1ミリ、危なかった。次ロバート打てるね。これはさすがに前に体倒れへんでしょう。うん、危ねえ、スーパーギリギリ。ここはねオロチクリスよりも、オロチでいいかな。さあ、リュウコランブの見せどころ、いけー、めちゃくちゃ減る。でさっきギースやね、ギース、オロチ。これはロバート倒そうか、ロバート倒しましょう。ロバート、うん、あ、生きてる、マジか、生きてるんか。これじゃあ逆に倒さん方がいいな、それやったら。こっちやね、こういっとこう。めまいしてるし動かれへんから。あ、クリザリッドいたの、クリザリッド。ロバートやられる、うわー、やられた、ロバヤンがやられた。うわ、しかもメイリー打ってきたし、あぶねー、メイリースキル出ない。まあでも量が生きてるから、まあこれいけるけどね、いけるけど危なかった。そこ飛ぶの、なんでクリザちゃうの、いろいろちょっとあれやけど、まあ、それでもいけたな。危なかったけどね、ほんま今のちょっとヒヤッとしたわ。まあ、それでもいけましたね。2代目のでも飛ぶところは今の完璧クリザでしょ、 UR やし。なんでメイリーに飛ぶんかな。攻撃力が高いものに飛ぶんで、クリザリッドに飛ばないとねあかんと思うんですけどね。バフでメイリーの方が攻撃力高かった可能性もありますね。はい、では頂上決戦の続きやっていきます。選択チャレンジ押しました。さあ、ボタンを押してますが、センチャレね。大普遍もの、先生取った。SR よりいきましょう。これね、これは、ハイデルンかな。来た、オロチアシロ。最後は、出た、リュウコの選択。リュウコの選択やったらロバート取ります。やっぱ攻撃型強いんでね。基本やっぱ UR のキャラっていうのは攻撃型が強いから、K ダッシュと2代目ね。あれ、マキやで、なんでやる気ないんかな、あんまり。K ダッシュとマキで K ダッシュ選んでますね。多分あんまりやる気がないというか、どうなんかな、その辺ちょっとわからないけど。頭はタクまでいいかな、これでいこう。マキをね、ありがたく使わせてもらいましょう。これも叩いていきます。ダメージ取っていきたいんで、スクリューアップは使われるけど、まあいいかな。やっぱ使ってきて、このジョーはでも次のターンは生かしたいけどね。
次のターンは生かしたいけど、生きるね、これやったら。ハイデルンがでも、スキル出ないね。よし。スキル出なかったら生かせる。うん。お、マキは自身の怒り回復した、今の。今の効果強いよ。あ、しかもタクマが、タクマやられた。他もオロチアシロでいいかな？オロチアシロ行きましょうか。マキ使ってから、オロチアシロ、あ、沈黙したね、レオナ。テリーは、倒しとこう。テリー倒します。倒せないか。あ、倒せない。レオナ沈黙っすね。UR が2代目と K ダッシュなんで、まあ、そこさえしのげばいけるかな。ヒートドライブ。うん。テリーこれ、めまい。あー、ないわ。このサイレントフラッシュはほとんどダメージ通らないですね。オロチアシロやっぱ硬いんで。お、オロチアシロもう一回打てるんちゃうのこれ。次で溜まるな。次で溜まるから、一応、ここは、こういこうか。あー、でもハイデルン怖いな、これスキル。あー、出てるわ。マジか。ハイデルンスキル出るんか、これ。調整したかったけどね。倒すか、テリーを。あ、生きてる！よっしゃ！テリー調整できた。テリー調整できましたよ。うん。このシェルミーは、生きますよね。あー、やられるか。微妙に生きるかなと思ったけどね。そしたら、ロバヤン、ロバヤンちゃん、イオリでいいかな？イオリ。こう行きましょう。こう行って、ここも叩いていきます。八乙女から。うん。で、オロチアシロ使って、このハイデルも使っていく。回復しながらね。で、こういって、ゲージ開始は巻き。で、あとは2代目と、もう1体かな。クラークね。あ、剣数か。2代目はイオリに飛ぶから、ここでクラーク使ってくれる方がありがたい。これ巻きゲージ溜まるんで。あー、めまい両方してるわ。そんなうまいことめまいした。K ダッシュまだでしょ？うん。ハイデルも倒すの？あ、倒してくれた。そしたら、ロバヤン、次 K ダッシュ溜まってるかな。ロバヤン1体じゃ、これ2代目倒せないね。一旦こういっとこうか、じゃあ。こういっとこう。一旦調整。マキを次打つまで。そろそろ K ダッシュがね、溜まりそう。うん。このオロチアシロは硬い。K ダッシュもでも軽く出るからね、言うて。特にあれなんですよ。特に、防御型に強いからね、K ダッシュは。これでいきましょう。いや、これあかんな。これよりこっちやね。こっちや。こっちですわ。こっちで行って、この量を確実に倒そう。オロチアシロも頑張っている。で、マキも使って。沈黙は入らない。あ、諦めましたね。まあ、これはマキ遅れたからやりやすかったですけどね。K ダッシュとマキの選択で、なんか K ダッシュ選んでくれたんで、結構ラッキーやったなって感じですね。はい、では、ちょうど決戦の続きやっていきます。3戦目いきましょう。さあ、センチャレランクバトルをしてます。さあ、メノンさんね、先生は取った。メノンなんかカノンみたいな感じ。ちゃん取ろう。ちゃんタクマちゃん取って、これね、テリーかちゃん取ってるからね。お、これはリン、リン強いっすよ。出たー、オワート出ましたね。マキシマスね、ここは。これはもう、勝たなあかんな、絶対に。キャラがめっちゃ有利なんで。マキシマか。ギースは置いとこう。剣数はね、ちょっと後で置きます。ちゃ、あー、おいおいおい。ちゃんと、有利かな。これでいこう。これでいって、マキシマはどこで出すかやな。どこで出してくるかですよね。出してきてないですね、今んとこは。さあ、貢献。ユリ頭でもよかったかな。ザキヤマ使ってくれた。これ、ギース、ギース。あー、うまいことギースを避ける。あ、でもギースゲージ溜まってなかったか、今のやったら。今のやったら多分溜まってないね。で、次、マキシマ来るから。そやな、ここはもうこう行くか。これで行こう。覇王昇降剣は使う。チャンは使わない。あ、でもこれあれやな。ネームレス叩けるね。ネームレス叩いとこう。
叩けるうちに叩いておきます。うおー強い、ワンパンしたネームレスを。スキルでワンパン。マキシマとロバートですよね、 LR。 マキシマのでも使い方難しいんで、後ろに高火力キャラ置かな、生かせないんでね、ほんまに。お、迷ってますね。ロバート来た。あ、来たね。さあ、マキシマ撃ってからじゃないと、これは、あ、さっきそっちやっとね、これ2回撃ちできないんですよね。さっきそっちやと、ここで、ロバートのゲージたまらんでしょ、今のでは。そうそう、逆じゃないとダメなんですよ。マキシマ撃って、ロバート撃って、とどめ刺して、マキシマのループっていう感じにしないと、必殺の、怒りゲージ回復が発動しないんで、まあ、それ頂上で分かってないとね、結構難しいんですけど、まあ、今のはでもギースが出たんで、キャラに恵まれましたね。はい、では今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。